人じゃないと踏み出した最初の一歩が明日への扉を見つけ出すよ。君と共に越えてゆけばいい。どんなハードルが僕の行く手を塞いでいたとしても、未来はいつもこの手の中にあると信じて道を進む。気づいてたんだ、一人じゃないこと。仲間がいればできることがある。恐れていては何もつかめないさ。希望にあふれた明日を見つけ出すよ。君のために立ち止まってもいい。傷ついた時は支えてくれる人がそばにいるから。その手伸ばして繋いだ手と手、切り開いてく明日への道。生まれてきた意味見つからなくても、明日は来るから足を止めない